こんにちは。なんか目線がどっちを見ればいいんだろう。笑顔の伝道師、春です。どっちから撮った？今日は9月の6日。ちょっと暑さが戻った感じの暑い日でありました。台風の季節は過ぎたんでありましょうか？どうなんでしょうか？そんなことには関係なく、台風家族、映画台風家族のお知らせです。本日9月6日からいろいろな問題を乗り越えてやっと公開になりました台風家族です。ツイッターで台風家族の映画が世に出ないのはもったいなさすぎるという意見が出たのあたりをきっかけに、キノフィルムズさんにいろいろなメールやお手紙やいろんなものが届いて、今日の公開が実現となったそうです。台風家族映画、本も出てますけどね。じゃーん。私がなぜこの映画を応援しているか。監督の奥様の市井早苗さんが大好きなんです。なんか生き方が素敵な方というか、女優さんで綺麗な方ですけれども、早苗さんの応援をしたくて映画台風家族を応援しております。映画も大好きなんですけれども、台風家族、紹介文を読ませていただこうと思います。映画の紹介文読みますね。その夏、鈴木家の4人兄弟は10年ぶりに実家へ戻ってきた。銀行で2000万円を強盗したまま行方が分からなくなっていた両親の見せかけの葬儀をするために。けれども本当の目的は財産分与を行うためだった。映画台風家族は箱入り息子の恋の市井正秀監督が12年間温めてきた両親への思いをヒントに創作したオリジナル脚本作品。描かれるのは生まれ育った地元を離れた兄弟が10年ぶりに帰省し再会した際に巻き起こる珍騒動。ブラックユーモアあふれる物語には怒り、愛情、嫉妬、後悔、許し、誰もがきっと共感する感情が紡がれている。主演は草薙剛、鈴木家の長男小鉄を演じる。兄弟役にはめぐみ、中村智也ほか、小野真知子、幸田真昼、若葉達也、幼いエリカで合ってるんですかね、すいません、若い人たちの名前がわからない。榊原留美、そして藤達也。若手からベテランまで魅力的な俳優が揃った。世界一クズな一家だけれどなぜか憎めない。そんな愛すべき鈴木家の台風のような目まぐるしい夏の一日は果たしてどんな結末を迎えるのか。家族一人一人が抱えるそれぞれの思いを知ったとき、思いがけない大きな感動が押し寄せてくる。家族って何だろう。家族について考えたくなる。家族を愛おしく思える。これは普遍的な家族の物語という紹介文になっております。こんな感じですね。画像。本も読んだんですけれど、先に読んじゃったんですけど、やっぱり画像にした方がね、楽しさが出る物語なんじゃないかなと私は感じました。先日撮影秘話っていうのを早苗さんから奥さんのお話を聞く会がありましたので、それで聞いてきたんですけれども、いろんな文章には12年間温めてやっとって書いてあるんですけど、去年問題が起こったので7月頃でちょっと公開が遅れましたので、そこで1年増えてますね。13年間結局温めてやっと世に出ることになりました、この映画。栃木の民家で撮影が行われたそうです。猛暑の中、クーラーも全部扇風機も止めて、撮影の時は全て止める無音の中で撮影をするそうなので、まるでサウナ状態の中
皆さんの熱演だったそうです。やっぱり草薙さんとかオーラがものすごいオーラだったそうです。で、撮影の合間にはもう細やかな気を配るという撮影の秘話を聞く回でも私はすいません、撮影秘話を聞く回でも私は早苗さんのファンで早苗さんつながりで言ってたんですけど、草薙剛ファンでいらしてる方たちって皆さんいい人っていうのが前面に押し出されたファンの方たちばかりだったのが、そのファンの共通点が印象的でした。私は早苗さんが企画された素敵なイベントに3回かな、4コマ参加させていただいたご縁で、早苗さんのことが大好きでこの映画を応援させていただいております。ご夫婦共著で共に、台本というか本を書かれて、旦那様監督さんが脚本を書かれてっていうスタイルで2人で一つのものを作り上げるっていうスタンスなんですよね。そのお話を聞いてきてすごく素敵なご夫婦だなと感じました。私は何でもものを作ることが大好きなんですけれども、ものづくり大好きなんですけれども、なんか目線が合わないね。ものづくりが大好きなんですけれども、共にものを作る、映画を作り上げるっていうことの素晴らしさ感じました。で、お話聞いていて、なんか奥様は最初全然タイプじゃなかった男の人だし、タイプでもないし、自分が全く知らない種類のタイプの男性だなってただびっくりから始まった出会いだったそうなんですけどね。養成所時代、奥様の方は女優さんの養成所、旦那様の一井監督は監督の養成所でのつながりで出会ったそうなんですけど、絶対このお二人は私の大好きな動物占い的に多分ラブラブになれる関係性じゃないかなと思って調べたらすぐ分かりまして、お誕生日きちんと出してくださってたので、旦那さんが20番の物静かな羊さんなんですね、ちなみに。で、奥様は5番の面倒見のいい黒ひょうさんなんです。もうまさしくラブラブの組み合わせでございました。で、面倒見のいい黒ひょうさん、私の大好きな早苗さんっていうのは見た感じ普通に明るい柔らかい愛情あふれる女性っていう感じなんですけれども、その見かけには似ても似つかない芯のものすごく強い芯の強さを持っている方だそうです。なるほどなぁと感じました。もう皆さん会場にいた方、素晴らしいご夫婦で羨ましいですっていうご意見が多かったです。監督さんのプロフィール、市井正秀さんのプロフィールなんですけれど、富山県射水市出身で、アマチュアの登竜門のピアフィルムフェスティバルで準グランプリを取られてますね。そこから映画に関わる道筋がスタートされたといいますか、ちょっと言葉が適切じゃないかもしれないけど、翌年のアジア映画祭2007年のコンペティション部門でグランプリを取られてます。そして2008年には無防備という映画でピアフィルムフェスティバルに参加されてグランプリを取られてます。で、最近では箱入り息子の恋、星野源さんが主演の映画ですね。これで監督新人賞を取られてる方なんですよ。素晴らしいご夫婦です。ちなみに男の子のお子さんがお二人、可愛いお子さんがおられるんですけれどもね。そして旦那様、この市井監督さんはもともとはヒゲ男爵というお笑いのグループ、中の一員だったそうです。最初3人で始めて、市井監督が抜けられて今2人でされてますね。ヒゲ男爵の出たそうです。そんな映画でございます。やっといろいろ紆余曲折乗り越えて今日からの公開でございます。映画っていうのは最初の1週間が勝負だと言われています。途中でこっち向けて大丈夫なのかな、目線があった。ですので早めに皆さん見に行きましょう。金沢ですと
ユナイテッドシネマ、元の旧ルネスのところですね。あそこで上映されてます。毎日時間が違うそうなので、時間をぜひきちんとチェックされて行かれたらいいと思います。台風家族、私は応援しています。私はあさって友達と3人で見に行きます。台風家族のお知らせでした。応援してます。見に行こうね、台風家族。ではまた。